F1、F1、F1、航空機。F1 は、日本の航空自衛隊で使用された第3世代 Z 戦闘機に相当する支援戦闘機、戦闘攻撃機である。レオ31号機の初飛行は1977年、昭和52年で、同年より部隊配備を開始した。後継機である F2 の配備が進み、2006年、平成18、3月9日に全機が退役した。三菱重工業が製造した T-2 砲など練習機をもとに、第二次世界大戦終結後に日本が初めて独自開発した超音速飛行が可能な戦闘機である。日本という四方を海に囲まれた島国の防衛のため、開発当初から対艦ミサイルとの組み合わせによる対艦攻撃を想定し、国産の空対艦ミサイル ASM-1 の搭載能力を有していた。原型試作機であるFST に改め T2 特別使用機が1975年6月3日、レオ3型1号機が1977年6月16日にそれぞれ初飛行を行った。航空自衛隊では支援戦闘機としているが、その性能や運用目的から攻撃機、もしくは戦闘爆撃機と分類される場合もある。総計77機が製造され、三沢基地の第3航空団第3飛行隊と第8飛行隊、築城基地の第8航空団第6飛行隊に編成されている支援戦闘機部隊に配備がなされた。F-1 の有する空対艦ミサイルによる対艦攻撃という運用方法は特筆すべきものがある一方で、機動性の低さから空中戦、揚撃任務での不安も抱えていた。2006年、平成18年に築城基地の第6飛行隊に配備されていた F-1 が F-2 の配備により退役し、航空自衛隊で配備、運用されていた全機が正式に退役した。